海の上に茶色い物帯が広がってるんだって。海岸に流れ着いたら見た目だけの話では済まないわね。その猿が住むの話から今日は始めるのだ。北大西洋では猿が住むが減る場所も出ているのだ。同じもなのに引っ越し先が変わるなんて不思議ね。海流とか風に押されて集まる場所が動くよね。しかも2026年は衛星記録で過去2番目の多さだったのだ。一番ではないから安心とは言えない量でしょうね。カリブ海とメキシコ湾では地域記録を更新したんだって。海中が一枚の絨毯になるわけではないのだ。そこを勘違いするあたりずんだもんらしいわ。僕の想像力は海流より自由なのだ。でも実際は海面に小さな塊が散らばってる感じだよ。沖合なら魚や亀の住処になる利点もあるのね。沿岸で増えすぎると海の生き物やサンゴに困った影響が出るの。浜辺では分解して匂いの問題も起きるのだ。観光地なら海水浴の印象にも響きそうね。みんななら海の景色と匂いが変わったら気づくじゃん。アンシなら衛星画像を見て海岸の様子も先に確認したいな。続いてはオレゴン州の山火事のニュースなのだ。乾いた雷雨の後、オレゴン州で火災が一気に広がったのだ。雨が少ない雷雨って火を増やす側にもなるのね。落雷が何千回も起きて乾いた土地に火がついたんだって。その後は強い風で中央部と東部へ広がったのだ。乾燥と暑さと風が重なると消火も難しくなるわね。煙が広がって東部では空気の注意報も出たよ。州内では100万エーカーを超える範囲が焼けたのだ。日本の感覚だと数字が大きすぎてすぐ想像できないわ。学校のグラウンドを何個とかいう規模じゃないよね。1万人を超える消防士が対応しているのだ。避難指示が出た地域では安全な場所への移動が最優先ね。煙が見えなくても空気が悪い日は外で無理しない方がいいよ。 NASA の FIRMS は火災の場所や動きを見る仕組みなのだ。衛星が空から見続けるから広い地域の変化を追えるのね。画像だけで安心せず現地の避難情報と合わせるのが大事じゃん。次は宇宙ステーションで任務を終えた飛行士の話よ。クリス・ウィリアムズ飛行士が8ヶ月の任務を報告するのだ。帰還したばかりなのにもう会見って忙しすぎない？ 8月4日に NASA が会見をネット配信する予定ね。滞在は241日で地球を何千周も回ったのだ。地上で学校に通う日数と比べるとスケールが別世界だよ。しかも宇宙遊泳を2回こなしているのよ。宇宙遊泳は宇宙服で船外に出て作業することなのだ。ゲームの外作業みたいだけど失敗できないやつじゃん。電力設備の準備やロボットアームの修理をしたそうね。研究では新しいがん治療や電子機器の材料も扱ったのだ。宇宙での実験が地上の医療や機械につながるんだね。宇宙旅行の話に見えて暮らしに帰ってくる研究なのね。会見では月や火星へのフューチャーミッションズお話題になりそうなのだ。急に英語を混ぜて宇宙人ぶらなくていいわ。僕は地球生まれのずんだ餅のせいなのだ。でも会見でどの研究が一番手応えあったか聞きたいじゃん。海藻って実は見た目で分ける名前なんだよ。海で見える大きさの藻類を海藻と呼ぶのだ。じゃあ海にある植物は全部海藻なのかしら？アマモみたいに根や茎や葉があるし植物は海藻だよ。海藻と海藻は漢字が違うだけじゃないのだ。海藻には褐藻、紅藻、緑藻の仲間がいるんだって。わかめや昆布が褐藻、海苔は紅藻の仲間なのね。海底から離れて漂うものは流れ藻って呼ばれるよ。海藻の世界も名前と暮らし方が結構奥深いわね。海の変化も宇宙の研究も見る場所で発見が変わるのだ。気になったニュースがあったらコメントで教えてね。次回も私たちと一緒にニュースを見ていきましょう。